尋問アイテムの選択だ。ご指名により副部長の私が尋問を担当するぞ。頑張って耐えるんだぞ。熱々だぞ。遠慮するなって。乱れ乱れさん、いいね。熱々だぞ。遠慮するなってすごいことになってるじゃないか。選んでいいぞ。なんだかな、痛い方か優しい方か。どうしようか。罰になってないよな。恥ずかしくないのですか。言うな。聞いてないな。涼しいだろう。どれがいいんだ。どれがいいんだ。なんだかな、みっともないぞ。頑張れ。恥ずかしくないのですか。聞いてないな。何がいいんだ。冷えてるだろ。どれがいいんだ。どれがいいんだ。まあ悩んだんだかな。さーてやるぞ。垂れてる垂れてるぞ。恥ずかしくないのですか。次行ってみよう。ほれ、綺麗にするんだぞ。恥じらいがないらしい。次行ってみよう。選んでいいぞ。まあ悩むよな。それかよ、使ってほしいのか。おやおや、おやつだよな。頑張れ。恥じらいがないらしいな。頑張れ。選んでいいぞ。それかよ、さーてやるぞ。別に冷えてるか。持ってませんよ。最低だ。邪魔そうなの。そらしちゃダメ。なかなか反抗的じゃないか。こらえ性がないな。すごい表情ですね。なんか匂うな。自意識過剰だな。すごい顔になってるぞ。最低だ。たまには要望聞くけど、なんかあるか。たまには要望聞くけど、なんかあるか。待ちくたびれたぞ。早く決めろよ。せかしちゃダメだぞ。出汁が効いてるだろ。いいね。敏感すぎる。恥じらいがないらしいな。なんか興奮するな。たまにはよ。待ちくたびれたぞ。しょうがないんだから。おやおや、こらえしょうがないな。なんか言うな。おやおや、自意識過剰だな。だな。不潔すぎる。罰になってないよな。決めるの遅。待ちくたびれたぞ。せかしちゃダメだぞ。おやおや、気持ちはどうだ。
敏感すぎる。もっともっと積極的に行こうか。なかなか良かったよ。よっぽどされるのが好きなんだね。ざっとこんなもんかな。で、なんて言ってたんだ？ハルディナさん、ファレンさん。まさか、多くの通訳をやらされるとは。ちょっと不本意ですが、気を持ち直して。要約すると、ヘルヘウムに封印された後、4000年の間ずっと、彼らと漆黒のドラゴンと青龍は、三つどもえの戦いを続けていました。いえ、異形も合わせると四つどもえの戦いですね。もちろん時間の流れる速さが異なるので、ミドガルドの千年がヘルヘイムの四千年に相当しますが、四千年は恐ろしく長い時間です。それを持ちこたえられたのは、彼らもまた同じ伝承を受け継いでいたからです。千年の後、竜と共に封印されし多く、大軍を率いて火を吐く車輪を操り、竜を伴い異界の門より舞い戻るミドガルドの地、再び最悪の炎に包まれる。やがて約束の千年が過ぎましたが、予言は現実化しませんでした。それでも彼らは地底深くにじっと隠れ、多くは漆黒のドラゴンと青龍が互いに殺し合い、滅び去る時をただ待っていたわけじゃない。異形の特性に気づいたんだ。異形は異形を襲わない。彼らは武器や防具といった無機質を異形化し、それを身につけることで異形から身を守ることを学んだんだ。そして異形を媒体にして新たな異形を生み出し、操る術も手に入れたのだ。最後の青龍が死に、漆黒のドラゴン一匹になった時、彼らは行動を開始しました。漆黒のドラゴンを倒すために青龍の卵を回収して孵化させ、手名付けたのです。そんな時に異界の門が開き、エルフが仲間を引き連れて戻ってきた。つまり王と私たちが現れたというわけか。なるほど、これで合点がいく。不意をつかれ、青龍の卵を一つ奪われたものの、最後の漆黒のドラゴンがヘルヘイムを去りました。あとは我々の知っての通りです。こいつからこれ以上の情報は聞き出せそうにないか？異形についてはどうだ？異形を生み出したのはこいつらオークではないのか？いえ、違います。え？異形化とは、その世界にそぐわない異質なものを排除しようとする自然の力なのです。そう、皆さんの世界から持ち込まれたこれらの兵器はミドガルドにとって異質なもの。ミドガルドが均衡を保つために排斥しようとしているのです。ヘルヘイムもまたしかり。私たちが原因とは。でも、なんとなくわかる気がするわ。私たちは邪魔者だったんですか？でも、安心してください。いつかきっとミドガルドが
あなたたちを認める時が来るでしょう。その時には異形は役目を終え消滅します。じゃあ待てばいいんですね。はあ、よかった。本当にあやって単純だな。ところでハルリナさん、気になっていたんだが、ホルの多くは最後になんて叫んでいたんだ？多くはこう言っています。今こそ4000年ヘルヘイムに追放された恨みを晴らす時、すべての軍と異形とドラゴンをミドガルドに送り込み、あの邪魔な壁を打ち破ってミドガルドを蹂躙すると。何？壁が危ないのだ。まだしばらくは大丈夫でしょう。味方の軍が壁を守っていますから。でもオークってヘルヘイムからどんどん送られてるんでしょ？そうだ、まごまごしてられない。早いとこなんとかしないと。ミッションをプレイするよ。